覚えたそばから忘れていくとしても、傷跡なら残せるだろうか。一つもなくしたくないのに、一つしか残せないのなら、選ぶことしかできないのか。あなたの記憶は幻想です。この歴史は正しきものではありません。箱舟に乗って幾度もの荒波を越え、作り変えられ選び抜かれたその末路、無数の岐路は忘れ得ぬ悲劇を、唯一の未来、避けられぬ終局が待つ。だとしてもあなたは初めてくれた、選んでくれた、本当にありがとう。今見た夢はこれからあなたが選ぶ歴史、あなただけがたどり着ける未来、そこに映る姿を見て。ねえ、あなた、名前は？幕を閉じる。バルバロイが洪水のごとく、空の汚れが嵐のごとく、万物を飲み込む。たった一つだけ救いの道があるとすれば、最後はあなたを待っている。終わりが運命、死こそは死ぬ。止められるのはあなただけ。あなたは今目覚めたばかり。何もわからなくても恐れないで。あなたはいずれ学ぶ、引き継ぐべき全てのことを。言って、あなたの武器庫へ。見下すな、仰ぎ見ろ、私に耳を傾けよ。私はアルハン、継承者を導く者。間もなく世界は終わり、歴史は幕を閉じる。届いていたな、この声が。たった一つの救いの道、そこに貴様は踏み入れた。人類の歴史は侵略者との戦いの歴史。歴史の節目節目に来襲するバルバロイ、人間たちはその都度武器を取り妨げ続けてきた。だがそれも限界だ。未曾有の脅威が迫っている。これを阻めるのは世界においてただ一人。
お前だ、最後の継承者。わからないのか？本当に？貴様に可能性があるからだ。貴様がここまでやってきたからだ。過去、バルバロイを撃ったのは伝説の武器たちだ。それを現在まで継承してくれた者たちがいる。だが、その武器は時の流れにより風化し、今や元来の力を発揮できる状態ではない。終末を回避するためには武器の歴史へと潜り、それらの記憶を呼び覚ます必要がある。武器に秘められた歴史の可能性を貴様が体験し、一本に選び抜くのだ。さすれば現在へと蘇る。貴様が選んだ唯一無二の伝説が、その希少性が力となる。過去へと深く潜りて、その道筋を追え。それは痛みだ。いざ、思い出のルツボへ。6000年の武器庫を開き、あなたはこれから過去の継承者の人生を体験する。そして過去に存在した武器を現在へと持ち帰ってきてもらう。これからあなたが潜るのは1000年以上前の歴史、誉れある騎士の時代に現れた継承者。風化した歴史はあらゆる解釈と翻訳が可能です。その歴史側からは見えざる介入を行い、あなたの一手で彼の武器を選び抜いて、あなたが神話に変わるまで。ようやく見つけた絆のほつれ。本当のことを言ってくれ。憧れが幻想だったとしたら、模した理想はどうすればいい？必ず生きて帰ろう。ほつれてる。背中、コートの裾。帰ったら作ろうよ。じゃあ私が隠しておくね。背中にぴったりくっついて。リナタン、私兄さんについていくから、どういう結果になっても絶対に守るから。置いていかないでね。繕えない。帰るまでは。ゴーレオ団長。続く者は剣を。敵はブリテン島の覇者タランとするログレス王国。最も誉れ高き者にして最強の騎士、我が父の仇、円卓の騎士ランスロット。この金色を覚えているか。You
話を聞かせてもらうからな。お願いくん。さあ、行くぞ。くまれ。いけないのか。まだ。恋のワル。決闘だ、ランスロット。俺の勝ちだ。負けてない。師匠、なんとか言ってやってくれ。父さん、なんとか言ってやってくれよ。ノワールもすぐに追いつくさ。父さんみたいな円卓の騎士になりたいんだよ。ランスロットごときには負けられないの。ごときとか言うな。急がなくていいんだ、ノワール。お前の武器をゆっくり見つければいい。世界平和の願いを叶える聖杯を探し求め、その聖杯へ導く妖精さんを守る騎士。俺は円卓の騎士になるんだ。俺が先だよな、師匠。二人並んだ姿が見たいな。待ってるぞ、ノワール。
何を食べてる人。この戦いの先に返せ、みんなをディナタンを返せ。俺が行く。さあ、行くぞ。さあ、まだ終わりじゃないぞ。よし、俺が相手だ。そこだ。この調子で次も勝つ。ここまで来たんだ。剣をご用命ですか。本当を知るために来たんだ。虚実を切り裂く刃がその手にあれば。これ誰だ。ついてくださいますか。この物語をあなたの生きる現在へ。さあ、行くぞ。この調子で次も勝つぞ。よし、俺が相手だ。この調子で次も勝つぞ。さあ、行くぞ。この調子で次も勝つぞ。よし、俺が相手だ。この調子で次も勝つぞ。この調子で次も勝つぞ。さあ、行くぞ。この調子で次も勝つぞ。守られるだけなんて、まっきらごめんなのよ。ごめん、遊ばせ。なんかして、次だ。ミスし。さあ、行くぞ。この調子で次も勝つぞ。守られるだけなんて、まっきらごめんなのよ。ごめん、遊ばせ。なんちゃって、ミスし。
仕掛けるぞ。よし、これで手伝うわ。登られるだけなんて。あらあら、バッピラごめんなのよ。ごめん、遊ばせ。なんちゃって、ニスシ。さあ、行くぞ。この調子で次も勝つぞ。命の価値は忘却の彼方。ブリテン島、6世紀3月ブリテン平定戦役。洪水にさらされ歪んだ幻想の歴史、ブリテン島は異民族の侵入を混迷の時代に。ああ、すまない。ねえ、手を貸してくださる？お尻ついちゃった。え、ああ。ごきげんよう、私はギネビア。あ、俺はこいつ、まだ生きてる。もう、しぶといっていうか、しつこいっていうか。この戦いの先に身を隠しながら戦った方がいいな。よし、あの草むらのあたりまで移動しよう。任せろ、ギネビア。やってみせる。倒れるわけにはいかない。この調子で次も。聞いたことあるわ、バカみたいな金コートの噂。あの、手を離して。物騒な傭兵団を率いて円卓の騎士を追う不格好な金装兵。あなた、獲物の命は？命？バルバロイを切れるっていうならバイブスの力を扱えるのよね。それともあなた、もしかしてキラーズ？学園の生徒でもないのにどういうこと？バイブス？キラーズ？何の話を？あなたがバルバロイをぶった切った話！
そこらの武器なんか点で通じない。出会えば最後食われて終わり。化け物の名はバルバロイ。バルバロイ、やっぱり。伝承で語られる幽霊、夢幻だと思ってた？今目の前で見たわけだけれど、ねえ、おねだりさせてよ。あのさ、手を離して。もうちょっと握ってて。震えてる。あなたは傭兵、雇い主はカレドニアかしら。そして私はログレス軍。敵同士よね、今は。だから私、あなたを買い上げてあげる。これは、コイン。これをくれるのか。日々は地獄よ。その沙汰だったら金次第。おねだり聞いてくんなきゃ、話してやんない。使えないだろ、このコイン。おちょくってるわけじゃないの。手持ちがこれしかないってだけで。カレドニアにはまだ。いつか価値が出るわ。今は使えないお金だけど、コレクションなの。話の続き。あなたの力も価値が出るわ。不格好に金色をまといながらも、あまたの戦場を生き残る強さ。死なせるのも手放すのももったいないわ。ねえ、そう思わない？ランスロット。何をなさって殿下。この人が手を握っててくれたの。困らせないでいただきたい。留守番のはずでしょう。見つけたわ、ランスロット。こいつね、私の武器。殿下、お引きを。ご紹介がまだよ。いいえ。ご対面済み？ランスロット。ノワール。どうして、そこにいる。待っていたんだ、ノワール。待っていた。別れも告げずに、置き去りにして、待っていただって。ああ。ランスロット！殿下、ランスロット卿、お引きください。どうして、どうして。話してあげてよ。どうして、父さんを殺したんだ。連れて行け。俺はそのために来たんだ。ディナタンもあんたと話すために。本当のことを言ってくれ。置き去りにしちゃうね。母さん、嫌だよ、死なないで。だけど忘れないで。父さんが全部残してくれたから、抗う術も選び抜く道も、その先の平和も。何言ってるんだよ。だって父さんはディナタンを守って、あなたの武器を見つけて。剣をご用命ですか。さあ、進路相談と行こうか。傭兵団ラコート・マルタイユ、二代目団長ノワール、カレドニア国に雇われ戦線に参加。カレドニアが放ったバルバロイにより団員は全滅。手だれ揃いと聞いていたが、所詮は二代目。全滅。推薦は確かか、ランスロット。腕は確かだ、ケイ。どこ。礼をさせてくれ、ノワール。俺の家族はどこだ。俺の家族を救ってくれた、礼を。え、
あのね、おお、愛しのワイフ。あんま大きな声で言わないでくれる？そのつもりこれっぽっちもないし。これから家族になるであろう俺の婚約者じゃないか。バーカバーカ、願い下げよう。ママごとでしょ、真似事でしょ。何用で殿下？その傭兵、私が買ったの。勝手に持ってかないでよ。言い忘れておりました。ほざかないでよ。お言葉にはお気をつけを、殿下。おふざけを仰せにならないでよ、ケイ。役目すら全うできませんか。居残りを命じたにもかかわらず、よくもまあ。お飾りなんかに収まってやんないわ。ちゃんちゃらおかしい。私の命の恩人にこんな席はあんまりよ。はは、私は承服しかねるが。空席を遊ばせておくわけにもいかんと言いたげだな、ギネビアも。にっしし。ようこそ。ログレス王国キャメロット騎士学術院へ。誉れ高き最強騎士ランスロットの推薦と、ログレス国王にして円卓の騎士アーサーの名において、な、アーサー、ノワールに新たな円卓の騎士としての座を与える。え、円卓の騎士に俺が？やはり軽率すぎると思うがね。おてんば王妃を救った礼に円卓の空席を与える。円卓の騎士を狙ってきた者を。座すべき者は全てに平等、それが円卓を囲む騎士たちの精神だ。ということで、はじめまして、私がログレス国の真似事王妃、ギネビア殿下でございます。王妃様らしからず、ご無礼を。そしてここが武器を研ぐ学び屋、タイ・バルバロイ唯一の砦だ。武器を研ぐ？きっかけは錆びついた剣のきしみ。バルバロイが現れたのは数十年前、このブリテン島に突如として湧き始めた何らかの風が緩みかけているようにな。その姿を見た者は食われ、生き延びた者は稀。悪魔や怪異だとも噂されるが、現実の存在だ。バルバロイが着席するような託は与えはしない。それがこの学園の役目。そして円卓の騎士は、世界平和の願いを叶える聖杯を探し求め、その聖杯へ導く妖精を守る騎士。そうだ。歴史に混乱が訪れると突如顕現し、奇跡を起こすという、はい、妖精殺しの息子が聖杯探求の円卓の騎士とは、何とも皮肉だが。ケイ、妖精殺しって何？これは失礼、口が滑りました。ランスロット、母さんは父さんの帰りを待っていた。ずっとずっと待っていたんだ。あんたの口から本当のことが聞きたくて。家族で宅を囲める、それだけの日常に帰りたくて、あんたを追ってここまで来たんだ。ならば置いてはいかない。答えろ。学園に入ればお前の求める本当がわかる。何を言ってるんだ。お前が家族と共に帰るための場所となることを願う。家族？兄さん！ディナタン！ディナタン！怪我は無事だったのか？
プレゼント。おはよう。今日も一日頑張りましょうね。ん？何よそんなじっと見て。まあ私に見とれる気持ちもわかるけど。寝癖ついてる？珍しい宝石を持ってない？Thank you.
これから私がミラクルを起こすから、マスターさんは期待して待っててね。